えっと、私はもともと自分のことが全然好きじゃなくて自信も持てないしなんか面白いことも言えないし何もこうアイドルらしくないしそういうところがずっと嫌でこう必死に頑張ってた頃もあったんですよ。なんか 自分らしくないけどこうした方がいいのかなみたいな思ってやってた時期もあったけどもう6年やってきてなんかそうやって無理に自分らしくないことはあんまりしなくてもそれでもこう好きだと言ってくれる方がいる。 からなんかあそのままのな自分でいいんだなと思わせていただいてそこからすごく気が楽になって今もうなんかそのままの自分で楽しんで活動できていてだから本当に応援してくださる皆さんへの感謝の気持ちも。 もう、ね、伝えきれないくらいあると思うしあり、あります、もうね、乃木坂って私にとって、本当にすっごい大きい、この人生の中ですごい大きなことだったから、でそこで成長できたこ姿とかを、なんか近くで皆さんに見ていただけていることも、すごい嬉しいので、本当に。 本当にありがとうございます。もう <laughs> これからもどんどん私変わっていくと思いますけど、それがいいようにまあねいいようになればいいんですけど、それその姿をずっと見ててほしいなと思います。これからもよろしくお願いします。